行ってみるよ。ひどいな、マルコ、なぜこんなことを。あそこだ、今助ける、捕まって。平気？もう平気だ、ありがとう。スパイダーマン、所長のところへ。ですが、少なくとも。署から連絡があったんだが途中で切れてね。救護所を設置しに行かないと。任せて。助かった。パーカーさん、アプリ復旧手伝ってくれます？もちろん。ワースとラファイエットの屋上に向かってください。どうすればいい？通信網の復活までだいぶかかっちゃいそうだから、独自のネットワーク作っちゃいます。独自のって、それいつから計画練ってたの？まあ、妄想は中1の時からしてたけど、計画練ったのは2分前ってとこ。ランチャーがあるはずですよ。一体何なの？新規スタートアップが開発した環境研究用の高高度気象センサーです。それで使用の許可はもらってるの？もち、代表が許可済みですよ。超親切で、スパイダーマンなら喜んでって。それで何すればいい？ウェブシューターについている 3D プリント機能で作ってほしいものがあるんです。設計図を送りました。届いた。これってドローンに見えるけど、スパイはしない主義なんだよね。心配無用、許諾済みです。アプリに送られたメッセージがこのドローンを経由するんです。名付けてフォーカス隣人ネットワークデータスポット。頭文字 FRND、 フレンドできちゃった。その通り。中1の時の俺、超有能。それでこれどうやって飛ばすの？信号がかなり混線してるから、バイザーにマーキングした経路をたどってください。信号がクリアになるはず。ローカルネットワーク準備完了。ユーザーに通知しますね。すぐに通報が届き始めるはずです。よっしゃ！お仕事再開。よっしゃ、通報来ましたよ。マークしろ、いいぞ、これで。時間はたっぷり、シャツは砂騒動にかかりきりだし、根こそぎいただいてるぞ。よし、積み込め。武器強奪、そうはさせないぞ。このままやるぞ。抵抗すんじゃねえ。町に銃クラブ開こうなんて誰が言い出したの？来るぞ。僕が署名始めよっかな。銃クラブをもっと意義ある施設に変えろってさ。暴れてやる。
お世辞クラブとか、それなら誰も気づかない。しかもただ例えば君に殴られ慣れてるね、さすがとか、結構いいアイデアかも。銃を減らしてお世辞を増やそう。気をつけろ。おっとと切れよ、急げ。これからプレゼントだ、アイディ。大所帯だったな。砂まみれのもいいことに悪事を働くなんて。それにしてもマルコはどうしたんだろう。仲間登場、歓迎会開始、主催はスパイダーマン。お邪魔虫も僕の得意技なんだ。聞こえる？アプリ復旧まだ？これでも必死にアイディアねってんの。進行しろよ。またかけ直す。どうしよう、怒らせちゃったかな。ストレスは時として怒りに変わるんだよ。ほら、お助けに集中して。いいとも怒ってるみたい。怒ってるんじゃなく、真剣なだけ。母さんも怒るといつもそう言うんだよね。マイルス、僕と長い付き合いだけど怒ってるとか見たことある？そうだな。別に答えなくていいよ。そうだ、の家でボードゲームしてた時ビートが連敗したでしょ。あの時の僕は世界の理不尽さに怒ってたの。どうした？死ぬほど後悔させてやれ。あいつ物投げてんぞ。新アプリコンパイル中。どうせならついでにアップグレードしようかなと思って。凝りすぎないようにね。通報が見られれば十分だよ。ですよね。パッチ更新ついでに通信も広げます。マイルズの様子はっと。あの人呼吸困難みたい。いや、マイルズ、どうかした？近くにある屋上に向かって。ねえ、イラついてたみたいだけど大丈夫なの？ああ、ほら、いろいろありまくって腹ペコだってのに、自販には減塩のクソまずクラッカーしか置いてなくてさ。うわ、それ最悪。まあ平気。そうだ、前から話してたアプリのアップグレードしてんだ。お友達の力借りてな。へへ、お前には何のことだか意味不明だろうけど、すぐに分かるって。オッケー、着いたよ。お前のそばにランチャーがあるはず。ランチャーっぽいのは見当たらないよ。砂に埋もれてるとか？
オッケー、ランチャー見えた。次はフレンドを 3D プリント。なるほどね、 FRND か。当ててあげる。フレンドリーな隣人ネットワークドローン、ニアピン。でも注目すべきはそいつが時空間的相関信号を使ってるってとこ。またまさか無線計算関係。マジ天才。やめろよ、てめるな。通信安定用のルートをマーキングしといた。ルートを進めば信号が強くなる。みたいだね。今行く。スパイダーマンは銃クラブだってよ。やつが来る前に繋がるぞ。どうも、手伝おうか。この人数ちょっとやりすぎじゃない？どうした、スパイダーマン？来いよ。
だ物理のクラスで家庭における抽象方程式の暗記してるはずだったけど、こっちの物理の方が好きかも。関係早速依頼来たぞ。ガンケ、アプリ助かったよ。これでみんなを救える。マイルズ、最後の依頼を終わらせて学校に戻ろう。マイルズ、MJ だけど、今はどんな感じ？またサンドマンとバトってる。もう脱獄しちゃったの？今はラフトだけど、マルコなら目の前にいる。でも原因わかるかも。待ってて、医者と話してくるね。さすがに、頭に来たかも。文字通り砕けて破片になったらしい。何それ。でもなんで僕に襲いかかってくるの。多分潜在意識が結晶の中の守ろうとしてるんだ。ねえ聞いて、結晶を全て見つけられればマルコが正気を取り戻すかもしれないって。砂男もいろいろ事情がありそう。いっちゃ上がり教えてマルコ、君の潜在意識は何を守ってるの？さっきまで一緒だったのに、次の瞬間にいなくなってた。喋る結晶か、すっごく不気味。マルコの記憶の断片ってことかな。街には他にも砂の結晶が散らばってるって言ってた。探してみよう。マイルズ、最後の依頼頼める？有名人がリムジンで孤立って。 OK。 ガケ、スミラ先生まだいる？ああ、ヘイリーと面談中。時間稼いでくれてるぜ。ナイス。大学に出すエッセイの話ならいいんだけど。まだ終わってなかったの？俺は ESU に進学決まったし手伝おうか。平気、十分手伝ってもらってる。それにそれで僕が合格したら一生ネタにするんだろ。確実にな。お前らリムジンから離れろ。うう、おい、クムラとやれ。スパイダーマンが飛んだぞ。ただのパパラッチじゃなく銃を持ったパパラッチ。君たち本当最悪。諦めろよスパイダーマン。他人が何してたって関
関係ないだろう。有名人が無事だといいけど。ジェームソン、スパイダーマンに知らせなきゃ。さあ、ジェームソンさん、病院に行きましょう。スパイダーマン、有名人の正体知ったら驚くよ。ワクワクしちゃうな。消火栓を塞いだら向かうよ。ジェームソンさん、スパイダーマンです。聞こえます？スパイダーマン、有名人だよ。ああ、ここはスパイダーマン。ジョーナー、恋しかったよ、元気。誰か、こいつは誘拐犯だ。は？そうじゃなくて、助けに来たんです。写真を撮れ。マスクの悪党が人気記者を誘拐だ。ほんと、相変わらずだね。お医者さんには優しくね。誘拐だ。同意してないからな。断じて。ああ、悪党だ。悪党に囲まれてる。だがジェイジョナ・ジェイムソンは決して屈しはせん。私はどこにも行かんぞ。おい、待て。どこに連れて行く気だ。パーカー先生、今どこです。ああ、校長先生、どうも。ピーター・パーカー本人です。本当にすみません。緊急事態で。すぐに戻ります。10秒以内に戻ってこなければ。ああ、まずい。聞こえなくてすぐ来ます。今の嘘最低。ねえ、隅田先生はどこ。ああ、今帰ったとこ。休暇取るって言ってたかも。本当？ヘイリー、それすごいね。それとお前がいない間に、実は俺も決まったんだ。あのランド奨学金が。マジで？全額支給ってこと？みんないいことあったんだね。なのに僕は。見てられないな。けど見ないでおく手もないかも。校長先生。あら、結局投稿することにしたの。ひどいことしたように見えるでしょうけど。見える。 あの本当にすみません。ひどいことしたでしょ。もちろん分かってます。こんなこと絶対にしたくなかったですし、もう二度としません。全く付き合いきれないわ。待って、あなたの言い訳はもううんざり。生徒たちを見守ってやるどころか、あなたは見捨てたのよ。クビです。うわ、スパイダーマンって両立難しいんだろうな。あ、でもお前だったらきっと平気だって。ピート、仕事残念だったね。でもワースト1位の先生よりはマシだって。それ履歴書に書いておこっかな。あのさ、ニューヨークプレティンの写真の依頼は見た？僕も1枚送ってみたんだ。大した額じゃないけど、ゼロよりはさ。ロビー・ロバートソンの新聞、ビューグルで同僚だったんだ。好みは把握してる。ありがとう。
いいんだ。時間があれば僕もまた送るかも。ロビーの口癖、ただの街じゃなくニューヨークを取れ。よし、それじゃあ送信と。ピート、久しぶりだな。ロビー、どうも。突然で驚いたかもしれないけど、たった今ロビーが依頼を出してた写真を送ったとこなんだ。これは使えそうだ。今から会議なんだが、これぞニューヨークという場所を見つけたら写真を送ってくれ。連絡どうも。こちらこそ、ありがとう。カップルが襲われてるな。急がないと。そうだよ。でももし体が熱くなっちまったら、エアコンがガンガン効いてる売店の中に入りゃいい。そうかもしれないけど、そこの売店はエアコン効きすぎだから、ジャケットを忘れずにね。この、どうかな、よかった。いいんだったら投稿して。変だったら、すぐで。写真、俺に送ってくれ。あれ、お前の方が目立ってるけど。あれ、マイルズが言ってたマルコの記憶の結晶かな。調べてみよう。売店の構想か。ダビデとゴリアテに引けを取らないあの構想は、長く続いていたが、チェーン店側がテオのマスコットを真似してからというもの、あの店同士の争いは新たな次元に突入したんだ。はい。また会えると思ってたよ。調べてみよう。キリア、俺たちは見張られてる。でも心配することはない。俺に任せろ。マルコは
見張られてると思ってたけど、君なのか。一体誰だ。入って欲しくないとこに砂が山ほど入っちゃった。スーツ変えよっかな。